はいどうも、アキです。アーミル降臨が来たので、初見プレイやっていきたいと思います。今ね、イヤホンでね、ニコ生見ながらやってるんで、これの。ちょっとその辺、集中力うんぬんがありますが、久しぶりにハトホル使います。なんか、8階層なんだよね。要するに。8階層だから、とりあえずハトホルが適してるんじゃないかなと思いまして、ハトホルです。はい。操作時間が結構短いのがハトホルね。オッケー。お、これか。見てなかった今。ニコ生の方見てた。え、弾いて。ああ落ち込ん、さてさて、なんか見覚えのある敵ばっかりだ。これ難しいな。イヤホンで話聞きながらだと全然喋れない。オッケーオッケー。ちょっとスキルを貯めないといけないんだが、ハトホルは。あ、うん？なんか色違いじゃん、色違い。知ってるやつの色違いなんだけど。これさ、考えてやらないと多分失敗しそうな気がする。あら、ワンパンしちゃう。あれ、ハトホルってこんな火力高かったっけ。もう覚醒ラーしか最近使ってねえ、多色といえば。あー、ユーたちね。ヘブンスラッシュがね、結構ヒカピーでやらってる人いるんですけど、なんか猫で来るらしいんでね。とりあえず僕はやらない。ん？これ欠損じゃないよね。欠損じゃない、欠損じゃない。やばい。この闇と水の間にちょっとあれが。あっ！火がやばい。ちょっと、なめぶというかゆっくりしすぎた。はい、行きまーす。水を消さないで、これ逆にここでスキルダメという選択肢。 OK。 1,2,3 色決めて水。 OK。お、回復持ってきた。オッケーオッケー。ここまで簡単だね。え、ツナドン出てきた。こいつってワンパンしないとやばい人だったっけ、ツナドンって。光ツーウェイにしたかったけど、まあまあまあ、うわ、本当に喋ってない。あ、全然大丈夫だ、全然大丈夫だ。
うわ、まあまあまあ HP4 万あるから大丈夫でしょ。ほら大丈夫やった。指が少ないんだよねハトルって。スキルダメだもん。水欠損 OK。 OK 回復降ってくると思ってたけど、スキルダメしようと思ったのに本当は。 OK。 ハトホル自体に操作延長がつかないとちょっとハトホルは辛いね。おーそうか、てかこれから簡単じゃねえ、いくらなんでも。最近の氷難しすぎたからちょっとガンフォーも考えたのかな。なんかあんまり綺麗くないパズルがずっと続いてるね。でもそう、カバンはね、ほんと HP 低いからね。けど、カーバンクロは本当にスキルまで全色2体ずつ作っておきましょう。使えるところが本当にあるんでね、ぜひとも僕の動画、いろいろ見てほしい。結構使ってる。なんで使ったっけ？あ、ラグオデだ、ラグオデ。いくで。オッケー、オッケー、いいね、いい感じ、いい感じ。あと2回出た。こいつ何だったっけな、全然覚えてないな。グリモワール全然覚えてないけど、なんかそんなだった気がする。こんだけ HP あれば大丈夫だった気がする。まあ光入ってないからあんまり食らわせないけど、様子見、 HP がどれくらいあるかにも。よし、 HP 低い。うーん、おおおおおお、半減しててこんだけ与えんのか。ちょっとこっから怖いな、となってくると。ヒドロップが落ちやすくなった。オッケー。光が落ちろ、光が落ちろ。あー微妙、どうだろう。コンボ数いいから倒したかな。 OK。 なんだこれ、ボスほんと超地獄なのかこれ。何、50万以上のダメージを吸収。これあれだ、光3個で消さないと絶対。あ、でも2ターン吸収か。とりあえず2ターン吸収だから2ウェイで消した時点でもう終わり。2ウェイどころか、2ウェイどころかあれだね、これは間違いなく。アテナが割とな、25万超えちゃいかん。アテナが25万超えちゃいかん。ナイス。え、3体攻撃なの。何3体攻撃って、気持ち悪いことしてくるやつな今回。あーかん、2ウェイ入れちゃった。全吸収だ、全吸収も。ピューイーン。うわっ、え、これ勝った、もしかして吸収がなくなって色もあるから、おそらくこれ勝った。
これおそらく勝ったぞ。バインドといってハトールはあえて使わないでいこうか。これ30パー削ったら半分以下になりそうな気がするな。6サブ618だから3721。ダメだ、計算したけど今頭の中で。いやハトールは使わずにとりあえずアテナでドロキオもしなくていいや。もうアテナのドロキオもしなくていい。このターンチェンジザワールドだけでも倒す地に行ってみる。チェンジザワールドで、こう来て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 、一応これで、ま、水の町、あー闇がつながってるか。あ、けど水の町は成功した。これ勝ったわ。何これ、簡単すぎない？いくらなんでもこれ簡単すぎるでしょ。最近の降臨の中で圧倒的楽さだったんだけど、これ今どう考えても圧倒的楽さを誇っていたわ今。え、めっちゃ簡単だった、ほんと。ちょ、びっくりした。てということでね、このカーバンクルを中に 2枚入れると攻撃力が5倍っていうけど、注目すべきはスキルですよね。HP を4000回復してバインド状態を4ターン回復するので、まあそちらが、このスキルを、で、バインド耐性ついてて指も1本ついてるんだよね。で、木属性ということでね。闇木だと非常に使い道があると思うので、これから使っていきたいと思います。ということで、ものすごい簡単な降臨でしたね。ということで、また別の動画でお会いいたしましょう。秋でした。アディオス。あ、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。